しょ。あ、これ、あ、これか、サニー。行きましょう行きましょう。オープン8時。そうですよね。ありがとうございます。すいません。いただきます。お疲れ様です。ロックビール。お疲れ様です。よろしくお願いします。はい。僕も今日飲んでください。そうですよね。今日は、ね、だからもうこうなるっていうスタンスにどうぞ。うまそうね。これ季節とかによって具材が変わるね。いいね、いい、最高。あ、いいね。いいね。これさ、拙者モードってあの、ある？あるよね、うん、でこれ取んないとさ、すげえぼやけんのしてた。そうですよね。でも拙者されちゃってこれ。あ、いやいや、もうあのなんかお好きな昆布で。これ自家製昆布焼酎なの？昆布を利尻昆布つけてある焼酎。美味しいの。へえ。久しぶりだけど。梅さみたいな。なるほど。これの塩味ないんで。でもこれ昆布つけてる。でもこれマックスは梅干し入りができる。梅昆布さんは。なるほど。もうずるいの後で最悪足してもらおうかな。いいね。いただきます。いいね。それは何？入れんじゃなくて食いながらって。あ、入れる。このまんまで対応しようって。いや、でも新鮮さ。なるほど、なるほど。なるほど。入れても美味しい。なんか私だって半分入れて。なるほど。いいよ。いいね。あ、ちょっとね、ちょっと入れる、ちょっと入れる系ね。私は多分半分くらい入れて。あ、なるほど。あ、いいね。いいね。ちょっと昆布だし。でしょ。だからこれ本当はロックの方が香り強いよねって思うんですけど。そういうやつね。なるほど。梅入れるといいっていうのが梅昆布。うん、そうそう、わかる。なるほど、素晴らしい。確認、美味しいです。ああ、よかった。皆さんぜひどうかわからないですよ。最高だね。ありがとうございます。ありがとうございます。いいね、やっぱりね。いいね、いいね。いいね。昆布でね、昆布で流し込む感じよね。最高。あ、いいね。最高だな。ありがとうございます。すみません、ありがとうございます。あ、おめでとうございます。一周年ですね。
そうだけどね。ありがとうございます。あ、すいません、ありがとうございます、ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。いや、いい人ですよね。俺結構ファンなんですよ。いいですよね。はい、さあ、あのママさん俺好きです。これかけちゃっていいのかな、全部。なんか食べ方あるんですか、これ。全部いっちゃっていいんですか。全部いっちゃっていい感じですか。はいはいはい。あの肉まんみたいなやつですよね。なんか巣鴨が本店だってますよね。言い訳していいですか。良かったです。ああ、ダメかと思って。ありがとうございます。はい。そうですよね。はい。いや、とんでもないです。